そのいびき、寿命に関わるって知ってました。最新の研究で判明した睡眠中の恐ろしい事実。無呼吸状態は脳を物理的に収縮させる。特に記憶を司る海馬がスカスカに。放置すると脳の老化が数十年加速する。さらに心臓は寝ながらフルマラソン並みの負荷を負っている。今から対策を3つ教えるから、もし長生きしたいならこの動画を保存して、心当たりのある人がいたらシェアしてあげて。対策1、横向き寝で物理的に軌道を確保。重力による舌の落ち込みを回避する。対策2、舌の筋肉を鍛えて沈下を防ぐ。あいうべ体操とか調べてみて。対策3、飲酒を控えて喉の弛緩を抑える。これで酸素が脳を巡り、朝の目覚めが劇的に変わる。コメントで他の対策も教えてください。